ばんは。こんばんは。ここ今は熊谷の橋を渡ってるとこだね。熊谷の荒川大橋だね。うん、混んでる混んでる、うん、これは通勤渋滞かな。今日平日だもんね。そう、昨日コロナの予防接種の5回目を打ったんですよ。2人してね。うん、はい。で、さすがにもう熱は出なかったんだけど、今日は腕が上がらない、痛い、気だるい一日を過ごしました。そう、風邪ひいちゃったって感じのだるいね、倦怠感の中、一日過ごしたね。うん、で、息子たちもそれぞれの予定で留守なので、じゃあちょっと近場でご飯でも食べてきちゃうって出かけてきたら、近くねえよ今、熊谷ですよ、熊谷。近くないよね。うん、まあ弁解するならば、ちょっと手前で1店舗思ったところがあって寄ったんだけど、臨時休業だったんですよね。うん、うん、ちょっとテンション下がっちゃってるよね。下がっちゃったねで、せっかくじゃあ熊谷方面来たので、何度も通ったよね。そうだね、通った、ちょっと特殊なお店、うん、変わったお店で変わったものがいただけるんだけど、うん、何とは言えない味の、でも美味しいの。何それ、うん、何だろう、初めて食べた時はね、びっくりしたね。びっくりした、うん、マロシ違うの食べたんだよね最初ね。そうかな、うん、息子たちもね、うん、で私だけたまたまそれを食べたんだよね。はい、ちょっと感動。うん、まあラーメンなんですけどね。うん、うん、でもまあ醤油ラーメンとかね、塩、味噌、豚骨ぐらいかな。これは何ラーメンっていう、そのラーメンのジャンルがよく分かんなかったんだよね。うん、初めて。確かに担々麺系ではあるのかもしれないんだけど、うん、もっとねエスニックなの。カレー風味がするような気もするし、うん、東南アジアの香りがするような気もするし、うん、そう、なんか香辛料の効いたスープというか、何って言われてもちょっとこれってお伝えできないんだけど、忘れられない味になって、うん、ちょっと何度か通ったんだよね。そう、他じゃ食べられない味かなと思ってね。うん、うん、よかったよ、あれは。でしばらく行ってなかったので、久しぶりにこっち来たから、うんうん、そのお店はですね、うん、なかなか熊谷の繁華街、うんうん、にあるんで駐車場がないんだよね、うん、で幸い道の遠い面にコインパーキングがあるんで、うん、いつもそこ止めてラーメン食べます。うん、まあそこそれでも食べたい、そう、ね、店舗かな、うんうん、こんばんは、フロム埼玉です。なんだか曖昧な、何とも分かりにくい表現をしておりますが、今日はその言葉に尽きる絶品の変わり種のラーメンをご紹介します。一概にラーメンといっても、皆さんの想像とはちょっと違うラーメンですね。もちろんメニューはいろいろあり、鶏そばや鶏ポターなるものもあって、そちらも美味しいです。でも私たちが中毒のようにハマったのはからしび、正確には黒からしび麺というラーメンです。変わってます。変わったラーメンを食べたい方や、辛いものがお好きな方、エスニックや香辛料がお得意な方には、絶対に食べてみてほしい麺がそこにはあります。中毒性高めです。今から行くお店は龍門博というお店です。中国の故事をもとにお店の成長を願ってつけられたそうで、食べログでは熊谷市で中華料理部門第1位を獲得しています。でもさ、今日からしびに行けると思ってなかったから、大きめの汗拭きタオル持ってないのよね。あのお店です、あのお店。おー、あ、なんかワクワクしてきた。待ってましたね。久しぶりだね、うん、駐車場はこの横断歩道を戻ったところ、すぐのところにあったね。うん、久しぶり。入れるかな。お店の隣に車が止まっていたところは駐車場ではありません。ご注意ください。一見普通の町中華ですよね。いえいえ、そこは特別な空間ですよ。タイミングよく入ることができました。先客3名様いらっしゃいます。店内はカウンター5席ほどと2人掛けのテーブルが2つ。しばらくこの間にだいぶ店内がリニューアルされていい感じ。店主さんお一人で切り盛りされています。以前は時々奥様がお手伝いされていました。時間によってなのかな。寡黙ですがプロフェッショナルを感じる店主さんです。各国を旅して回り、香辛料を学び、本場四川の方からも担々麺を学んだそうです。豚混ぜそば、うん、この黒からしび麺ですよ、やっぱりね、うん、
当、ご飯物のセットあるよ。うん、安い。チャーシューレタスチャーハンとか500円だよ。この黒からしび麺と、こんな感じと、ご飯セットでチャーシューレタスチャーハンセット。メニューはこんな感じです。鶏そばも美味しいです。久しぶりに来たら新作のメニューが増えていたので、そちらも頼んでみました。楽しみすぎでワックワク。これが黒からしび麺。見たことのないビジュアルでしょ。よだれ鶏のパクチーのせ。パクチー嫌いな人多いよね。四川風水餃子。チャーシューレタスチャーハンセットで頼みました。はい、いただきます。これこれこれよ。久しぶりだね。これですよ。卵はわらず肉。かわいい。白いご飯落とすのが良かったよね。白いご飯落とすのが良かったね。卵、うん、全部うまい。濃厚、ここでまろやかになるよね。丸尾氏がすっかり食レポを放棄したかのようにラーメンに夢中なので補足させていただきますね。麺は平打ちの中太麺、フェットチーネみたいな感じ。担々麺とアジアのカレーヌードルをミックスした感じとメニューにありますが、まさにその通り。小さめの丼ですが、食べた後の満足感が非常に大きいため、ものすごく満足する一杯です。はい、レタスチャーハン。よいしょ。パラパラよね。パラパラ。そうだね。うん、そうだそうだ。でも味は担々麺とカレーとインドネシアとタイを足した感じ。うんうん、ここにしかないね。ないんだよ、うん。癖になっちゃうよね。うん、間違いなくジャパンじゃないんだよね。うん、ジャパンじゃない。ジャパンじゃない、うん。ジャパンじゃない。洋服にいっぱい跳ねさした。マジ？あ、マジ？うん、あらま、気がつかなかった。うん、こんな丸落ちのような方のために紙エプロンも用意してくださってます。ちょっと食べてるんだけどね。そうなの、うん、垂れてるよ。あら、じゃあ俺も黒着てくれよかったわ。いつも白みんなが心配してくれてるよ、いつも、うん、白だからちょっと多くなっちゃう。これがまた温泉卵割って半熟でいいのね。うん、テロンテロン。スローに対して嬉しいよ。本当だ。マロシア離れちゃったでしょ、これが。そうそう、柔らかくてね。肉はもうギュッとしてる。そう、お肉ギュッとしてて美味しい。美味しい、これ。美味しいね。うん、水口鶏、うん、要はよだれ鶏。うん、一口ダメな人。食べれば食べられるけど。美味しい。うん、パクチーだけでいける人だから。マジ、じゃあちょっと行ってみようかな。いいよ。よだれ鶏、よだれ鶏とパクチーと、そんな感じ。うん、あんまりパクチーパクチーしてない、うん、これしてない。こ、うん、のパクチーはこれでいける。いいね。うん、どういうご飯にシャクッと、これだね。うん、これがうまい。普通にカレーライスよりうまいかも。
美味しいの。ごちそうさまでした。白いご飯も追加して完食。発汗のいいマルコはサウナから出たような汗。これ大きい一口最後。最後一口？美味しそうなやつじゃん。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。美味しかったね。美味しかった。唯一無二の存在と言えるラーメンだね、うん、あれは他じゃ食べらんないね、あの味ね。美味しかったよ。顔中の毛穴から汗が吹き出ただったね今ね。あなたはね、うんうん、私は、うん、もうサウナから出た感じだった。本当そんな感じだったよね、うん、風邪ひかないでよ。、うん、美味しかった。久しぶりに食べた。やっぱ美味しいな。うん、しばらく通ってたけどね、ここのところブランクがね、開いてたね。開いてたよね。美味しかった。興味のある方ぜひ一度お試しすることをおすすめします。うん、おすすめです。辛いの苦手な人はちょっと辛いかもしれないね。うん、うん、美味しかったです。美味しかったです。ごちそうさまでした。はい、ごちそうさまでした。次回の動画は、今まで食べていたベビーカステラは何だったの？まるで別物のめちゃくちゃ美味しいベビーカステラをご紹介します。短い動画になってしまうけれど、専門店ならではの美味しさをお届けします。お楽しみにしてください。